はい。こんばんは、くん。どうぞ、ビザクーバーじゃない。レアのマルゲリータ。寝た状態ですいません。キングトクです。今日はですね、夏休み、小学校の時のプールの思い出語りました。夏休みの確か、監視員さんがついてて、確か小学生、夏休みはプールが良いですね。そりゃ大変ですね。確かラジオ体操が良いですね。はい。公民館で確かラジオ体操を行い、毎年まあいろいろもらいました。お菓子か花火もらいましたね。あの頃、毎日出たの覚えてます。はい。確かプールでもサボりは少しあったけども、ほぼほぼ出てます。泳いでます。まあいろいろ練習したり、こう、輪投げ取ったりいろいろしました。あの、体あかんら、この終了の合図で、まあ2回も休憩あって、まあ退屈だなと思ったけど、泳げば泳ぐほど楽しいでした。でも、プール上、カエルがいるんですよ。私、カエル、大の苦手なんです、そもそも。触れない、見れない、捕まえることができないし、くっつきたくもない、ベタつくの嫌だ、いろいろカエル事情で苦手です。小学校の子がもう完全に苦手。確か幼稚園の時ね、カエルいじめやってたんですけど、いじめちゃったんです。あの時、こう、取ったりね。あれからもう呪われても苦手になってしまったんです。カエルは本当に毒あるかなと思いました。うん、確かプール泳いだ時にね、練習はしたけどもね、大変でした。泳ぐ練習確かにきつかったけども、よく頑張ったと思います。小学校6年間の思い出、プールは最高です。サボりはちょっとあったけども頑張った私でございました。でも、頑張った自分のご褒美だなと思います。今日の動画はここまでにしたいと思います。で、中川ですが、どうもありがとうございました。それじゃあ、さよなら、バイバイ。